芦屋は海と言われるほど古くは海との関わりで栄えた遠賀郡芦屋町。響き灘に面する変化に富んだ海岸線に咲くのは町のシンボルの花、浜夕。受け継がれる文化、歴史、そっと記憶をたどってみると心に残る風景がある。夢クルーズ。ブロートゥーバイ福岡県ホンダカーズ。今日のクルーズは丸いヘッドライトが特徴のホンダ N1 プレミアムツアラーローダウン。海がコバルトブルーに輝く季節、夏伊ヶ浜を彩るのは真っ白に咲いた浜夕。芦屋町の町花であり福岡県の天然記念物に指定される彼岸花科の多年草だ。響き灘を一望できる夏伊ヶ浜浜夕公園は恋人の聖地に認定されている。二箇所の展望園地には足元にハート型の敷石が隠れていたり、愛を誓う鐘の音が響き灘に響き渡る。夕暮れが近づくと海岸は心地よい潮風に吹かれる。美しいサンセットのスポットとしても知られるドライブコースです。夏伊ヶ浜へのクルーズはホンダ N1 プレミアムツアラーローダウン。ベースとなるグレードから高さを約65ミリ低くし、立体駐車場にも対応。低前高フォルムによる美しいシルエットが魅力です。この番組は福岡県ホンダカーズの提供でお送りしました。